最後のジムリーダー高木とのバトルです。高木は地面ポケモンの使い手、頑張って勝利を収めたい。さあまずは急所にヒット。さあこちらは急所を捉えた。両者とも大健闘です。ここで再起きです。よし、あっとダウン。さあ今度はどのようなポケモンが登場するか。ここでファイヤーの登場だ。さあ互いに全く違ったタイプのポケモンだ。激しい攻撃。おーっと、このポケモンではまずかったか。おーっと、そなたが飛び上がった。さあ激しいバトルです。バトルの指定に移って、ここで体力回復だ。さあ今度は、よし当たった。さあ両者とも激しくバトルの火花を散らしております。ここで波乗りだ。決め十分。あーっと力が来たか。さあ使えるポケモンの数に差がついている。ここで二度クイーンの登場だ。現在のところ残るポケモンは3対1、一方的な試合運びとなっています。この攻撃、弱点をついた。さあこの場面で決まった、効果的な当たり。さあ熱戦が続いております。これはどうだ。効果は抜群だ。ここでダウンです。ここでステージクリア。駒を進めてまいりました挑戦者。最初の対戦相手はカンナです。激しい攻撃。あーっと氷漬けになってしまった。おっと凍っていて動けません。さあ熱戦が続いております。指示が出揃ってポケモンがモンスターボールに戻ります。ここでパルケンの登場だ。さあこれは、おーっとこのポケモンではまずかったか。さあこのポケモンチェンジがバトルにどう出るか。さあここで、おーっとポケモンの選択を誤ったか。おっと麻痺して動けません。
さあ、熱いバトルが展開されております。ここで10番ボルトだ。効果は抜群だ。おっと、ダウンだ。新しいポケモンに入れ替えるのを待ちます。ここでオブスターの登場だ。このポケモンのタイプの違いがバトルにどう影響するか。さあ今度は、おーっと、このポケモンではまずかったか。さあこの場面大きなダメージ。さあ両者とも激しくバトルの火花を散らしております。さあこれは弱点をついた。さあここで激しく当たった。白熱したバトルが続いております。ここで自陣攻撃、狙い的中。あーっとダウン。残りのポケモンの数に差がついております。さあもう後がないぞ。おっとこれでは戦えない。現在のところ残るポケモンは3対1、一方的な試合運びとなっています。ここで猛烈な吹雪、決まった。効果的な当たり。おっと凍っていて動けません。さあ激しいバトルです。これはどうだ。効き目十分。おっとダウンだ。ここで試合終了。相手は千葉、手強い相手です。ここでサイコキです。おっと特殊能力がダウン。あーっと大爆発だ。鋭い当たり。バトルは初めから急な展開を見せております。ここでサワグラーの登場だ。さあここから挽回したいところ。このポケモンのタイプの違いがバトルにどう影響するか。ここで体力回復だ。さあ今度は急所を捉えた。あーっとダウン。さあ今度はどのようなポケモンが登場するか。ここでミュウの登場だ。さあ互いに全く違ったタイプのポケモンだ。これはどうだ。決まった。効果的な当たり。あーっと一発の攻撃でダウンだ。さあ出せるポケモンは1匹しか残っておりません。ここでカイリキーの登場だ。現在のところ残るポケモンは2対1、緊迫した戦闘が続いています。激しい攻撃、効果は抜群だ。さあこれはマジナズの当たり。さあ
ー熱戦が続いております。ここで体力回復だ。おっと、ここは動けません。さあ、熱いバトルが展開されております。いったー、弱点をついた。あーっと、力尽きたか。ここで試合終了。